では、NF はディプロマティックルールバリアンツ、外交的な役割のバリエーションですと。理想主義者は外交的な知識を共有していますが、実際にはどのような外交的な役割を実践したいかについては大きく異なりますと。広く言えば、理想主義者は私がメンター、指導者、助言者っていう意味ですね、と呼ぶものや、アドボケイト、これ提唱するっていう人みたいです、と呼ぶものの道をたどることに興味を持っており、これには4つの外交的な役割バリアントがありますと。役割バリエーションですね。教師 ENFJ、 カウンセラー INFJ、 チャンピオン ENFP、 そしてヒーラー INFP ですと。全ての理想主義者は基本的には同じだが、外交的なスタイルはユニークに異なると。これがこの形ですと、はい、まず外交的な役割っていうのが大きくあり、そこで結ばれるものが、はい、ワーキングウィズパーソナル、人材との連携だと、はいはい、に興味を持った人たち、はい、人材と連携、うん、なんで僕おそらくこっちなんだなってやっぱり思うんですね、はいはい、連携したいって言ってますもんね、みんなとみたいな、みんなと仲良くなれると思ってます、はいはいはい、仲良くなれないって言われますけど、はい、でも仲良くしたいって話じゃないですか、喧嘩は嫌だって感じです、はいはい、で一番上にあるのが、まず上側はメンター、指導者、助言者とデベロッピング、発展途上、発展中というものの島があり、はい、その中に ENFJ、ティーチャー、うん、教師があり、教師はエデュケイティングだと、教育、うん、で、ティーチとエデュケーションは何が違うのって調べると、はい、エデュケーションの方がよりちょっとなんていうの、固めの言い方、うん、学ばせる、教えるじゃなくて、はい、なんか学ばせるってなんか、はい、固めの表現だとありましたね、うん、でそれが ENFJ で、内向型になるとカウンセラーだと、うん、弁護士、顧問、参謀だと。でそこで結ばれるものが、ガイディングだと、ガイド、はい、導く、誘導するものだと。でその下の島に行くと、そこにはアドボケイト、提唱するがあって、メディエイティングと読むんですかね、仲立ち、仲裁と書いてあるんですね、はいはい、ってなると、あ、俺ずっと やりたいのってここなんじゃないって、はいはい、出てきますもんね、それが。秋高田氏も、はい、僕がまあまあってやりたいって言ってるんですよ、はい、そう言ってますもんね、ずっと。ずっと言ってますね、はい、っていうと、ロと、はい、ウのやつも僕が行きたいって言ってるんですよ、はい、言ってましたね、まあまあってやりたいって、はいはい、あ、俺ここの島じゃんと思って、はい、で上側はチャンピオン、ちょっとバカにしてますよねそんなことはないじゃないですかENFP だと、はい、チャンピオン、はい、これは意味を調べると、うん、なんかまあ優勝者とかあったんですけど、はい、擁護者と推進派、はい、擁護、はい、と推進とあって、あーってなんかやろうとしてる、つかみに行くわけじゃないんですけど、はい、ここにいたかって思ったんですよ、うん、であとは結ばれるものが、うん、モチベーティング、はいはい、やる気を起こさせるんだと、はいはい、みんな来いよって、はい、やればいいんだよって、やればいいじゃんって、うん、なんかずっとそうやって言ってる気はしますよね、やる気を起こさせようみたいな、行動だ行動だみたいな。そうなんですよ、もう、はい、プペルを言うまでもなくね、はい、結局はやるしかないんですよね、うんうん、みんなやろうよ、ジョイナースですよ、はいはい、でこれが内向型になるとヒーラーだと、はい、治療するもの、うん、人を癒すとあって、うん、でこれがなんか人を癒すとしても、うん、祈りによってらしいんですよ祈りによって人を癒す人、はい、直接じゃないってことですかね、祈りです、間接的にみたいな、祈りです、来いよとかじゃなくて、はい、祈り、何ですかねこれは。でも、まあ、祈り
でもなんかそういうところなんじゃないですか、雰囲気みたいな、なんだろう、ちょ間接的にって感じなんじゃないですか。直接なんかやろうよとか言ってやるんじゃなくて、はい、教えみたいな、神の教えみたいな、祈りなさい祈りなさいみたいな、祈りなさいってなんかそういうイメージをしましたけどね、はい、僧侶とかで、ここにつながるのが、はい、コンシリエイティング、なだめる、はい、敵意を取り除くと、うんうん、あ俺アドボケイトだって、はい、逆か やり方違うかもしれないんですけど、はい、なんか僕はここをなんかねキュッて、はい、ここだなって、うんうん、思ったりしました、うん、あのちゃんごきげんよう、 ごきげんよう。 ENFP の私と ENFJ の友達が一文字違いなのになんで違うかが分かりやすいと、はい、やっぱこの表がこの MBTI だと、うんうん、その主機能が、はい、ってなると、うん、機能ってどっちだになるんですけど、はい、この分け方、はい、あのこの分け方って口で言っちゃダメですね。はい、要は N で F で J だと上だよ、はい、うんうん、あでこの NFP だと下側で、はい、うん、やりたいことが違うんだよって分けられると、うん、ああ分かりやすいって、うん、で、まあ、この教師と擁護者、教師と擁護者、うん、推進派、はい、推進派、はい、で、まあ、なんかイメージ全然違いますもんね。そうですね、はい、やろうよって言ってることをやりなさいって、はい、やりなさい、あなたはこうした方がいいよ、はい、みたいな感じですよね。多分その別れかなって、はいはい、って思いながら、うん、あで、あのちゃんの口癖、一緒にやろう、一緒にやろう、これ気をつけた方がいいよこれ、はい、怒る人いるよこれ、います、怒るよっていうか、なんかその、はい、動けないんだよって言ってる人に対して、あでもなんか、でも結局は動かなきゃねえって言いたくなるんですよ。うん、わかりますけどね、隊長 SP ですもん、そりゃそうだよなですよね。その、まあ、なんか動けないという人は動けないから困ってるんですよね。それを動こうよって言ってもみたいな感じですなるほど、はい、あそっちの分かりますですね。そっちあだから言ってる意味は分かります。僕が言ってる意味も分かる、はいはい、隊長はずっと4年間それを言ってますよね、はい、言ってる意味は分かります、言ってる、まあ、両方言ってる意味は分かる。そのダイエットと一緒じゃないですか、はい、あそうですね、はい、はい、食べなきゃいいんだよって言っても食べなきゃお腹すくんだよみたいなもんじゃないですか。いやでもそれが一番ですって。あ分かりますよ、まあ、痩せるためには、はい、食べなきゃいいっていうのは分かります、はい、分かるじゃないですか。分かりそうですよね、はいはい、 まあ、そういうメカニズムですよね。メカニズムの話です、はいはい、でいかにお腹すくのをどうやって我慢するかに困ってるわけじゃないですかみんな食べたいものをどうやって我慢するかに困ってる、うん、確かに確かに、はい、というこの NF の人たち、 NF、まずは外交的なメンターとあって、上の説明ですね、メンターなので、はい、外交的なメンター、メンターの役割は特にスケジューリングの思考の理想主義者にとって非常に満足をもたらしますと、はい、スケジューリング思考の理想主義者にとってメンターの役割っていうのが満足感をもたらすと、スケジュールを明確に好む人やプログラムを好む人、特定の方法で行動したり考えたりするよう他の人を指導することに慣れている人々が上ですね、はい、メンタリングは他者の心や精神を発展させる行為であり、メンターは非常に熱心でカリスマ的、言葉で言うと非常にインスピレーションを与える存在ですと、彼らはそのように思われるよう他の人々の成長を助け、学びへの情熱を燃え立たせ、真の自己を探し求める際に彼らを導くことができます、うん、まあ、多分 SP の中に真の自己とかは出てきませんもんね。はい、真の自己とかそんな思ったこともないですもんね。なるほど、はい、いつか分かる日が来ますよ。僕も分かってないですけどね。その分かろうとしてないっていうか、あるニーズが違うんですね多分そういうことですよ、はい、でもちろん他の悪質な心の影響も存在すると、例えば洗脳、心の支配などがあるが、幸いなことにメンターはその指導的な姿勢において外交的であり、他人に対しては倫理的で善意があり、彼らのニーズに敏感で最善を望んでいると。メンターは外交的で表現豊かな教師であるか、
控えめなカウンセラーであるかによって人間の潜在能力を2つの方法で開発するために働くというところで、はい、まず ENFJ 教師から、うん、教師は ENFJ は非常に自信と創造性を持ってほとんどどんな学習グループでもコントロールする能力を自然に持っていると。もちろん教室の教師としてもそうだが、ジャーナリスト、聖職者、教師セラピスト、人事コンサルタントなど学びの探求が行われる任意の状況でも同様に、それをコントロールする能力を持っていると、うん、この表現豊かなメンターは ENFJ ですね。自分自身を指導者かっこ精神的な構造を導入するというよりも、ファシリテーターとしてその位置を捉え各学習者の潜在能力を引き出す創造的な学習体験を考察し常に生徒の態度や行動を広げ啓発し啓蒙し照らし向上させ洗脳させる意図で行動しますと、うん、一方カウンセラーの方、はい、促進するスタイルにおいては控えめだが、うん、依然としてクライアントと熱心に協力し彼らの本性が彼らに従うことを許可する経路を案内すると。ちょっと翻訳的で申し訳ございません、はい、この静かなメンターは他者の感情的なニーズに深い洞察力を持ち、埋もれた感情に鋭い直感を持っており、クライアントに、無意識的な方法で影響を与え、彼らが自己と接触するのを助け可能にするんだと、うん、他の人たちが、はい、の本性と結び合わせるように。なるほど。カウンセラーは助言し訴えかけ処方し推奨し提案し促すと、うん、で他者が自身の幸福を向上させるものを発見する助けをするんだと、うん、なんでそんな興味なさそうなんですか。そんなことはないですよ。すいません、どういうことかをずっと考えてるって感じですよ。この INFJ さんの善意をですか。はい、何を言ってるんだって。はい、そういう感じです。あ、これはなんか僕的にはすごいやろうとしてることは分かるんですけど、はい、僕はすいません違う島にいるので、はい、あ、なんか抽象的だなと思って、はい、はい、